ズボレンは、スロバキア中央部バンスカービストリツ県の町。古い城のある歴史ある町である。ズボレンは、旧石器時代から人が住んでいた。9世紀、スラブ人が定住を始め、現在の中央スロバキアの地域中心地となった。ズボレンは1760年代まで、ズボレン地方の首都のままであった。11世紀から12世紀、ヨーロッパでも、 大きな中世の城の一つ、プスチー城が建設された。町はもともと城下に建てられ、ブダからクラクフへと向かう重要な貿易ルート、ビア・マグナの途上にあった。ズボレンは、ハンガリー王ベイラ4世によって1230年代に、町の特権を授けられた。ハンガリー王国で最初に、町となったものの一つである。後、ラヨシュ1世が新たにズボレン城を築き、 代々のハンガリー王,王たちに人気のある修料休暇地となった。女王、マーリアと新生ローマ皇帝、ジギスムントはズボレンで1385年に挙式した。1848年から1849年、スロバキア民族復興運動の活動家、リュドビートシュトゥールはズボレンを選挙区に持っていた。1871年から1872年に、 かけ、新しい日本の鉄道線が建設され、ズボレンは重要な鉄道ハブのある産業中心地となった。スロバキア民族運動においても重要な役割を担っている。走行列車フルバンとステファーニクは地元の鉄道製造会社で製造された。現在この二つはズボレン上近郊で見ることが可能である。ズボレンは現在も重要な鉄道のハブ駅を持ち、 広大な木材工場と科学技術大学がある。スリアッツ近郊のスリアッツ空港は、プラハから直行便がある。街の広場は2002年に近代化され、地元の商品は観光客に好評である。冬季にスケート場が中心部に設置され、12月を通してお祭り気分の催しが開かれる。ズボレンの人口は43,147人である。 2001年調査によると95.9%はスロバキア人、1.2%がチェコ人である。信仰は52.5%がカトリック教会、26.4%が無宗教、15%がルーテル教会に属する。ありがとうございます。